マイナス10キロ、綺麗に痩せる佐藤すみかです。ダイエット中だから食事量を減らして我慢してる。で、我慢に我慢した結果、とってもお腹が空いて結局間食で食べちゃったなんてことありませんか？そこで今回この動画ではダイエット中、特に空腹時に食べると太るものがわかるんです。もしあなたがダイエット中でも美味しく食べながら健康的で綺麗に痩せていきたいなってお考えであれば、ぜひ最後までご覧くださいね。今回のテーマはこちらです。空腹時に食べると太ってしまう食べ物3選についてお伝えしていきます。動画の話流れはこちらです。1つ目、なぜ空腹時に食べると太ってしまうんでしょうか。2つ目、空腹時に食べると太る食べ物3選詳しくお伝えしていきます。その上で3つ目、逆です。空腹時におすすめの食べ物3選についてまたお話ししていきますね。では1つ目の項目です。なぜダイエット中、空腹時にその食べ物を食べてしまうと太ってしまうんでしょうかっていう、そのポイント2つあります。1つ目は腸内環境に悪影響を及ぼす食べ物だからなんですね。これはまずいですね。お腹がペコペコの空っぽの中に腸内環境が乱れるような食べ物をいきなり入れてしまいますと、もう腸の環境がですね、悪玉菌と呼ばれるその太ってしまう、別名デブ菌がどんどん増えてしまうからなんですよね。そうすると大した量を食べてもないのに太ってしまうっていう、その悪循環になりますから、必ずですね、特にお腹が空いている時はそういった悪玉菌、デブ菌たちが喜ぶようなものをいきなり入れないっていうことがとってもとってもね、大事になりますよ。それだけでかなり変わってくるんです。そして2つ目、血糖値の急上昇をいきなり作ってしまうからなんですよね。お腹がペコペコの時にいきなり食べたものがですね、血糖値をぐわっと急上昇させてしまうものだったとしたら、これは大変なことになります。それがたった一口二口のものだったとしても、いきなりガバッと上がる、その上がり幅に合わせてね、脂肪を溜め込むわけですから、とてもねもったいない食べ方なんですよね。なのでおかしいなって、そんなに食べてないのになんでこんなに痩せないのとかね、逆にちょっと食べただけなのになんで太るのってのはやっぱそこなんですよね。たったそのちょっとしたことで、あなたは知らないうちに血糖値がガーッとね急上昇しているから、結局そんなに食べてもないのに脂肪がどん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 溜まっていく、そういった機会をわざわざ作ってしまっている可能性があったということになるわけですね。ではここから2つ目の項目です。ダイエット中にお腹が空いている時にいきなり食べて太るもの、ワースト3ということで、こちら1つずつお話ししていきます。まず1つ目、小麦製品です。例えばケーキとか菓子パン、パンとかね、クッキーとか、そういったお米でできているもの、麺もそうですよね。そういったものをいきなり食べてしまわれますと太ります。なぜかというのは、先ほどお伝えした通り血糖値が急上昇してしまいますし、なんといっても小麦製品は残念ながらグルテンという成分が入ってますから、それがベタッとね、腸の、その粘膜、腸壁にですねくっついてしまって、あなたは食べても食べても消化吸収がねできない、イコール栄養不足になってしまうんですよ。ただね流れてるだけっていう。なのでやはりしっかり食べたものがちゃんと消化吸収できないと、痩せるために必要な痩せるホルモンの材料が得ることができないわけですから、やっぱり太ってしまいますし、小麦製品はやっぱりですね、いきなり血糖値が上がる食べ物なので、もういろんな面で見てもおすすめできない食べ物ということになります。イコールダイエット中にはあんまりおすすめできない食べ物なので、同じ小麦でもね、ちょっと茶色い生成する前のものであればまだいいと思うんですけども、真っ白な精製した後の小麦を使ったような製品ですよね。そういったものは空腹時には特に食べるのをやめてください。例えばね、よくありませんか、忙しすぎて、あ、なんかちょっと食べたいと思った時にコンビニに寄ってね、ちょっと菓子パン1個つまんどこうかなとか、ちょっとクッキーつまんじゃおうかとか、こう手軽なわけですよ。パンとかね、なんか運転しながらパクパク食べれるような、これが太ってる原因ですから、今すぐやめましょうということですね。では2つ目です。白砂糖製品です。
これもまずいんですよね。お腹ペコペコの時に白砂糖を入れてしまいますと、もう一気に血糖値が上がりますし、またお体が冷えます。腸が、まあ、胃とか腸がね動かなくなってしまうっていうのが白砂糖なんですよね。だからすごく良くないので、まあ、先ほどお伝えした、まあ、小麦とセットだと、まあ、なんていうのか洋菓子ですよね。小麦でできた洋菓子とか、まあ、ケーキとか菓子パンとかそういったのは NG なので避けましょう。では最後フルーツです。これはねって思った方多いかもしれませんね。いや、おやつとか、まあ、ケーキとか悪いってなんとなく分かったけど、フルーツもダメだったのって、まあ、これはねもちろん生のフルーツいいこともありますよ。栄養価が高かったり酵素が取れたりとかいいこともあるんですが、ダイエット中のお腹ペコペコの時にいきなり食べるものではないですよってことです。フルーツってめちゃくちゃ果糖が多いんですよね。要は甘いわけです。で、甘いものを入れるっていうことはいきなり血糖値がバーンって上がりますから、やはりお腹ペコペコの時に最初に口にするのはフルーツは NG です。と同様に、例えばフルーツジュースとかそういったものも良くないです。要するに甘いものをいきなり最初に入れてはいけませんよっていうこと。なぜかというと血糖値が急上昇して、大して飲んだり食べたりしてないのに脂肪が溜め込みやすくなってしまいますよっていうことです。なので今お伝えしたこの要は血糖値を急上昇させたりとか、特に腸に負担をかけること1番と2番はお腹がペコペコの時は食べるのをやめましょうねっていうお話です。では最後3つ目の項目です。まあ、そうは言ってもね、お腹ペコペコの時に食べますよね。じゃあそんな時に最初に口に入れるのはどんなものがダイエット中おすすめなんでしょうかということで3つ選びました。これ普段私がね美味しく食べてるものです。で、この3つは血糖値の急上昇がないですし、暴走する食欲を抑えてくれる効果があるもので、しかも栄養価が高いっていうね、この3つ揃ってますから、ぜひお腹ペコペコなのに何か食べたいっていう時はね、この3つから選んでください。1つ目は素焼きのナッツです。まあ、どんなナッツかっていうと、一切味付けをしてないもの、無添加でいったものですよね。例えばアーモンドとかカシューナッツとかクルミ、こういったミックスナッツがおすすめです。私もね、食べ過ぎ防止で、ね、こういったこう小袋になっているものをねちょっと常備していて、あ、ちょっとお腹空いた、エネルギー欲しいっていう時はね、こういった素焼きのナッツを食べます。だいたい15粒程度でしょうか。それぐらい食べるとね落ち着きますし、何よりも栄養価がめちゃくちゃ高いので痩せるホルモンを作ることができますから、ぜひナッツ取り入れてみてください。では2つ目、無糖のヨーグルト。私最近このヨーグルト気に入ってるのは、あのオイコスヨーグルトです。これめちゃくちゃ1カップでですね、タンパク質量がすごく多いんですよね。しかもあの脂質、脂肪がゼロなんですよ。これをねたまにね、まあ、冷凍のミックスベリーとか入れて食べることもあるんですけども、まあ、フルーツの中でもねベリー系は果糖が少ないので、どうしてもフルーツもっていう方はね、がっつり甘いフルーツよりもこういった冷凍ベリーをセットで召し上がるのも丸ですよ。まあ、たまには食べたいですよね。で、私はそのオイコスの無糖ヨーグルトを食べています。で、また3つ目、無添加のチーズ。で、これチーズもですね、裏の原材料名見てくださいね。乳化剤が入っているチーズほとんどなんです。ですから私がおすすめしたいのは生乳と食塩、この2つだけでできている、例えばカマンベールチーズとかね、いろんなチーズありますから、その材料が、ね、2つだけでできているチーズをぜひ選んでください。で、チーズも、まあ、ヨーグルトもそうです。これ発酵食品なんですよね。めちゃくちゃいいです、腸内環境に。で、中にはね、体質的に、まあ、この乳製品合わないという方は無理に食べなくてもいいですよ。腸壁がねちょっと炎症を起こす方もおいでなんで、自分は乳製品食べたらお腹下すっていう方は無理に食べなくていいです。ナッツを召し上がってください。でも平気な方はね合ってますから、適量をですね食べるといいです。で、特に無添加のチーズはですね発酵してますし、おすすめで、しかもこういったタンパク質をしっかり摂るとですね、食欲を抑えることができるんですよね。逆に例えば朝からタンパク質が耐えてない方、パパッと菓子パンで済ませちゃったり、おにぎり1個とか、そういった方は全然タンパク質入ってないからすぐにお腹空いちゃうんですよ。満たされないんです。逆にタンパク質しっかりとってらっしゃる方っていうのは満たされますからね、食欲が。そんなにね、なんかすぐ食べたいって
ならないように、そういった状況を作ることができますから、ぜひお腹ペコペコになった時はこの 1,2,3 の中からあなたに合ったものを選んで、美味しくよく噛んで召し上がってみてくださいね。さあ、いかがだったでしょうか。今回の動画のまとめポイントは、お腹ペコペコの時にいきなり血糖値が急上昇するものは NG、逆に緩やかに上昇するようなもの、しかも食欲が満たされるものを食べましょうね、でしたね。ぜひできるところから取り組んでみてください。この動画のお話は以上になります。役に立ったなと思っていただけましたら、いいねボタンやチャンネル登録をいただけますととっても嬉しいです。それでは次回の動画でお会いしましょう。